3つ目の時の裂け目の修正を始めましょうか。時の裂け目の影響で混沌とが不安定になってきているの。あまり長い間放置するわけにはいかないわ。言ってくれるわね。フューはいないわね。もう中に入っているのかしら。ここにいます。なんちゃって。今から入るよ。お楽しみに。さて、今度はどの歴史に行くことになるのか、ちょっと楽しみね。なんてお気楽すぎかしら。まあでもあなたならきっとなんとかなるわよ。それじゃあ張り切っていってらっしゃい。レッツゴー。もうちょっと強いのかなと思ったがな。俺に出させてくれよ、本気を。お前もそろそろ実力を見せたらどうだ。力隠してるんだろう。いいだろう。今度の歴史改変ではダーブラが生き延びているのね。おおい、あそこじゃ、チームがおるぞ。今回はこういう思考でどうかな。今度は誰を連れてくるつもりなんじゃ。あれ、私生きてる。それにあれは魔人ブーン。あなたは誰。僕のことよりブーのことだよ。あいつは地球のみんなを滅ぼしてしまったんだ。それだけじゃない。神の神殿にいたみんなも、君の大事なゴハン君もブーは吸収してしまった。そんなでも全員がいなくなったわけじゃない。ほら、地上を見てごらん。あ、パパ。敵は2対1。このままじゃせっかく生き残ったパパも殺されてしまう。パパを守らないと。ああ、そうだね。僕が力を貸してあげるよ。さあ、彼女と協力してもっと歴史をねじ曲げてよ。またややこしいことして。早くビーゲルを倒して勝利に戻すんじゃ。今ならまだ歴史を修正できる。つもりじゃ。フューの歴史改変に協力するつもりね。それならそれでいいわ。ビーデルと一緒にベジットに加勢してブーとダーブラを倒しちゃいなさい。そう来なくちゃ。頑張ってきてね。私を止めるつもりか。
使いやがってムカつく野郎だ。この怒りは
今からとんでもない力だ。やったやったわ。あの恐ろしい魔人ブーをついに倒すことができたのね。俺を吸収させてブーの体内に入るつもりだったが、勢い余って倒しちまったか。ま、デンデが生き残ってくれてることだし、地球はドラゴンボールで復活させるか。ただ父とブルマが生き返ったらどう説明したもんかな。確かにそれは難問じゃな。私のポタラで二人にも合体してもらったら。バカモン、これ以上歴史をめちゃくちゃにするな。冗談よ冗談。ポタラって私たち以外の人が使ったら1時間で合体が解除されちゃうんでしょ。ああそうじゃった、すっかり忘れとったわい。いやずいぶん歴史がねじ曲がってくれたね。ブーがいなくなったらこの先の歴史はどうなっちゃうのかな。破壊神は無事にプリンを食べられて孫悟空と戦うこともなくなりそうだよね。ブーが転生することもなさそうだし、孫悟空の楽しみが減っちゃったかもね。ま、興味は尽きないけど、この歪みのエネルギーも吸収させてもらおうか。なんだお前、いきなりやってきて何を。じゃあまた遊ぼうね、バイバイ。おかえりなさい。今回もよく頑張ったわね。大変なことが分かったの。国蔵庫まで来てくれる？これはダーブラがクッキーにされてブーに食べられた歴史よ。この歴史が密かに改変されていたのよ。しかし特に異常は見られないようですが。まあ見ておれ。これはわしらが歴史改変に気づかないよう魔術で細工しておったんじゃ。おそらくトワが国蔵庫に現れた時、あらかじめこの歴史に干渉したんでしょうね。あの時ですか。ダーブラはトアに救い出され、密かに力を蓄えていたんじゃろう。そして復讐のチャンスを狙っていたんじゃ。では今まで密かに歴史改変を引き起こしていたのはダーブラで間違いないでしょうね。あやつはトアの兄であり暗黒魔界の王。これまでの歴史改変の規模や大きさを考えてもかなりのエネルギーを蓄えておるじゃろう。今のあやつの実力は魔人ブー復活の時とは比べ物にならんはずじゃ。なるほど、かなりの強敵だと思っておくべきでしょうね。ヒューのこともわからないままだけど、ダーブラは危険な相手よ。次の時の裂け目でも出てくるかもしれないわ。気をつけてね。